Yes. 冷やせない。そう、やめとこう。お子ちゃまの顔が映っている。心に焼き付けておこうかな。焼き付ける。よいしょ。なんもないな。早く奥に行けるようにもなりたいところなんだけどなぁ。よし、あ、たものだ。ほいっと、まだだ。ちゃー。朝食時に水をもらった。ぐんと成長した。今まさに生えるぞ。おー、すごい生えた。すごーい。すげーすげー、そんなリアタイに。すごいな。ははーん。朝に水をあげるのは効果があるんですな。なるほどな。オッケー。ココナッツとか落ちてるんだろうな、これ。ワンちゃん、この方は、ああ、葉っぱがあるのか。渡れるけど、こっちには行けないと。なるほどね。全然わからんな。水色。ドゥッドゥドン。外にね、よく売れるらしい。はい。よしよし。レッド、よいしょ。あと3日か。じゃあ穴掘りワンワンしに行きましょうかね。穴掘りワンワンも大事だけど、むむむ、なかなかね。そうだよね、ワンワンも遠いよな。十分遠いよな。なんもないね。そうか。多分いろいろ多分探したら、もしかしたらタイミングよくあったりするのかもしんないと。わからんな。まだまだわかんないことが多すぎるな。
みんななんだっけって言ってるのも多いしね。で、まだ未だに会えてない人もいるもんね。そうだよね。会えてない人にも会いたいよな。なんもないか。3時だからそろそろ帰りましょう。ベロベロはいるけど雨は降らずか。帰ってるね。出るな。待ったね。今日は全然金策できなかった。明日に期待。キノコ入れるの忘れてた。よー、喧嘩してるうんたらくんたらも気になるんだよな。むむむむむむ。で、今さ、固定で9時だけどさ、これもうちょっと早い時間に起きれるんじゃないかな。お子ちゃまだから、この時間にしか起きれないとかあるよね。そうだよね。お子ちゃまだから朝起きれないのよ、的なやつね。ありえるよな。行かないわ。全部貼ってるか。バナナ育つの早膜だよね。肥料がないな。腐った食材がないから腐らさないといけないんだよね。腐る前についつい売っちゃう癖があるから、腐ったものを用意しとかないといけないのか。食べてみる？まあとはいえか、決して変わらんのか。そうか、わからんな。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ、ちゃおちゃお。ぬぬぬやな。なんか減りゲージはすぐ減るな、やっぱり。ポンピンポン。でしょ。
とりあえずやりましょう。あ、はもう昼か、早い。一日が早いんじゃ。お目事が起きてる男女の間に割って入りましょうでしょ。どっかにそんなことがあるのかな。あ、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがたい。お、骨だ。骨はあげましょう。骨折ったらなんぼなんだろうな。やばい、道中全然食べ物ないぞ、これ。売っちゃったぞ、どうしよう。あるかな？ない。ない。いや、まあ、最悪バナナがあるんだけど、バナナはまだ置いときたいんだよな。なんか、なんもないのか。とりあえず帰りましょう。ないなぁ。雨だわ。雨の日はチャンス。間に合うかな。間に合ってくれ。あ、間に合わない。あ、消えちゃった。うっそ、間に合わなかった。やばないな。あれ、あ、2個あったわ。ベラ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 。よし、えい。ああ、そうか。あ、そうか。でも持ってた状態で骨売れないってことは骨は価値ないってことか。うっそ。あ、でも今日はちょっと奥側に行ってみて、奥側のそれこそ、バナナとかを取りに行こう。まだでも会ってない人もいるもんな。みんなどこに行ったんだろうな。今日はこの奥側に行ってみようか。さっさっさっさと。何の音や。ちょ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 。お、腐ったバナナがあるじゃない。いいね。腐ったバナナ発見。これで肥やせる。
名古屋話。まだまだお昼。ああでももうお昼か。早いんよ。早いんよ。さて戻ろう。戻りましょう。お昼になりましたね。花が咲いたわ。あ、バナナ1個持ってる。よし。で、ザッザッザッと。OK。そうと、あ、そこにもあれだね。火をまきましょう。バナナナナ。これ売ったらどうなるん、これ植えたらどうなるんだろう。やってみる。水、雨降ってる時にバサバサってできるかな。ワンチャン試してみたよね、こういうのね。水入ってないよね、空のバケツ。試してみたいよね。もしあれが大量に作れるんだったらね、作ってみたいよね。ありありのありですよ。よし。当分生えなさそう。あと2日以上はかかりそう。 OK。 OK。 ビロビロきたね。雨なし。ん？あ、こんなとこにいるんだ。ぼくーちゃん元気してた？こっちはさ、早くアンテナ工事を終わってくれないと、マイチングなんだよね。はははは。はうちの業界じゃ見ないね、そりゃ。そっか。ピッチングか。よし、オッケー。おやすみ。おはよう。はい。でも水色キノコ植えたよ。いいね。お、びっくりした。
よし。決まったよな。決まったよな。ドリン。6マネ。朝に行かないと、あれかな、厳しいかな。よかった。おい、失礼なしますよ。とりあえずおじいちゃんのとこに朝に行こう。おじいちゃんのとこってか、おじいちゃんのところのホリホリを先にしてしまおう。今日はね、あれもあるからね。何もないのか。無事、朝に行きたいから、ダッシュ。遠いんよな。またファンキーな曲が流れてるな。成長した。だけどまだまだ当分に早そうにない。よし。あと2日以上はかかりそうだな。オッケー。2日以上はかかりそう。ああ。取れないんだな。あ、なんだこれ。ヤシの実。ほー、ヤシの実を初ゲットですね。ヤシの実ゲットですよ。体力がやばいね。よし。とりあえずこれは1個なんぼ。ヤシの実は100マネ。もっとまとめて売るしたいわ。これとこれとこれとこれみたいなしたいわ。この辺がちょっとアナログ感あるよね、やっぱりね。お話だけど、それ以外で言うんだったら。七子くんステッカー。七子くんステッカー全部集まったらどうすんだろう。集まってしまったらどうなるんだろう。ああ、残念。1、1、6。3つ目はね、どうしよっかな。ねえ、あるかな。0、5、1。オッケー。
当たるといいね、本当にね。よし。まったく、いつになったらエプロンは店を再開するのかしら。ちょっとポックルちゃんからもなんとか言ってよね、もう。揉めてるってこの人たちのことなのかな。それにしてもバーや占い頑張ってるんだから私も頑張らなきゃね。おやおや、なんだか懐かしいような、なんだっけね、あれ、あれ、いない、あ、どっか行っちゃった。キャッピーに見せた。なあに、ずいぶん古そうなのかな。同じないとわかんないかも。あげちしに良さそう。やっぱそうなるか。お、うん。雨なし。雨なしか。雨なしか。雨なしなんだったらちょっとここで、ここだけ取って。わからんね。神社に行ったら何か変わるとかあるのかな。あー、そっか、一人行ってない人なんだ。一人その網奥で寝てる人、あの、ずっといる人いるな。聞いてみるか、あとは写真撮ってみるかやね。